がとう、たった五文字を伝えたくて、精一杯毎日を過ごすよ。苦しい日々の中、明るい顔をして、全ての思いを込めて、いつまでも夢を追い続けるから、僕らの幸せの言霊を、さんざめく君の声届いているからさ、明日への希望につながる、僕らが生きる証のレールを共に歩んでくれる君が、今喜びを分け合って手繰り寄せ合うんだよ。これからも、これからも、今目をつむって感じてごらん、がそばにいてくれること、なんちゅうさきも覚えていてね、僕らと見た素晴らしい景色を、ただ前を向いて走り続けるだけ、横には君がいて、いつも通りの笑顔で、心の灯火が消え落ちる日までは信じてほしいんだ。ありがとうございました。